どんぐりFM。はい、今日ゲスト来てくれてるんですよ。あら、こんばんは。お、くしーと言います。くしーさん。くしーさん。くしーさんは、はい、どんぐりFMのリスナーさんで。あら、そうです。ヘビーユーザーですよ。ヘビーユーザーで。ヘビーリスナーです、はい、ごめんなさい。今 LINE 株式会社、そうですね、今 LINE のエヴァンジェリストのくしーさんに来ていただいております。ありがとうございます。こんにちは。まあ、エヴァンジェリストじゃないんですけどね。あ、そうなんですか。最近技術 PR みたいなところやってて、うん、会社では技術系のイベントを主催してたりとか、うん、運営してたりとか、あとはそのうちのエンジニアたちを外に出す、うん、その媒体に出てもらうとか、うん、登壇してもらうとか、そこら辺のアレンジをしてるっていう感じですね。くしーさんといえばくしーブログ、なぜかシェアされるブログとかが有名ですが、もともとはバックグラウンドとしてはどういう感じなんですか？いい質問ですね、はい、うん、あれは2004年からやってるんですけど、うん、その時ってまだライブドアがブログを始めるちょっと前ぐらい で、ムーバブルタイプっていうその CMS があって、それはサーバーに、自分で用意したサーバーにインストールをして、で記事を書いて公開するっていう、ちょっとプロ向けですよね。そうですね、全部自分でやらないといけなかったんですけど、うん、そういうのをちょっともうライブドアに転職するのが決まった時にやってみようと思って、うん、で入れて始めたのがスタートなんですよ。でその後転職をしてライブドアブログに乗り換えて、 URL はそのまんまで、うん、でそのまま続けてきたんですけど、で当時はそのブログをやってる会社だからブログをみんな読んでくれるの で、うん、で僕結構なんだろう、言いたいことが多いタイプだったので、うん、これいいよとか、うん、みんなもこれしようよとか、うん、そういうのやりたいタイプだったから、ブログって書くとそれ単体で仕事してくれるじゃないですか、うん、みんなシェアして読んでくれて、うんうん、これ便利だなと思って、なるべくみんなが興味ありそうなこと、うん、で自分がこういう会社行ったらこういうところが良かったよとか、うん、紹介してたらそのうち人気コンテンツが行ってきたっていうシリーズがあるんですけど、そういうのが確立されて、うん、でそれを続けてるので今って感じです。くしーさんは僕も前 LINE にいたので、会社の先輩でもあるし、あとブログの先輩ですね。はいはい、くしーさんがブログやったから僕もやってみて、結構書き方を真似たんですよ、うんうん、写真バーンとたくさん貼って、はいはい、紙芝居みたいな、紙芝居みたいな感じのくしーさんから学んだブログの書き方で、そうスタイルはねすごい簡単なんですよ、うん、書くのが実は、うん、センスは必要なんですよ、うん、実はね、どれを使ってどれを使わないで、テキストもどれぐらい入れるかって結構センスはいるんですけど、なるみさんはもう天性の感が鋭いので、すごい、確かにね、うん、すぐ見つけましたけどね、うん、なるみさんはねすごいセンスがいいなと思いましたね、うん、あれね、僕がやると写真の説明を上に書いたのか下に書いたのか忘れちゃって、途中で順番逆になっちゃったりして、これはどっちを説明してんだっていうね。わかります。僕もたまに自分のブログを読み返して、はい、あ、上だったか。あるあるある。僕の場合ね、下のことを説明するときは、はい、上と2行分けるとかね、はい、ちょっとそういう工夫をして、マイルールがある、マイルールとかは作ってますね。そうですね、うん、あれね、写真だけ撮っておけばとりあえず記事にできるからすごい楽 で、うん、でそれで写真も結構好きになってきて、うん、っていう感じで、なんかブログでできることって仕事にも全部活かせるので、うん、だからブログをたくさん書けば書くほど仕事にも役立つから、うん、これは便利だなと思って書いてんですけど、なぜかみんな周りは続かなくて、どうしてみんなブログが続かないのかな。いやでもね、くしーさんのやる通りに普通に iPhone で日々撮ったことをメインに並べて書くと全然できるんで、うん、そうですよね、本当それ僕最初の2年間毎日とか更新できて、ね、できますよね、うん、だから結構あれ見習ってやるといいんじゃないですかね。いきなりなんか自分のオピニオンとか書くとまあまあ大変で続かないんですけど、俺はこう思うみたいな、うん、無理です、俺は書けないですよ。事実をね、そう便利だったよとか、うん、こういう風に使ったらいいと思うよとか、うん、うまかったとか、うん、そういう話をすればいいと思うんですよね。今日の昼飯うまかったから始めるとね、そうそうそう、全然続きますからね。で同僚とかもなんかブログ書いたりしてると絶対読むし、で、うん、それに対して僕もリアクションするし、そこでコミュニケーション生まれるし、うん、ブログはねすごいいいと思うんですけどね。本当そう、うんうん、最近書いてないんで書こうと思いました。書いてください、うん、なんかさ、フェイスブックとかに書いちゃったりするけど、あ、そう、ツイッターとか、ついついね、ツイッターとかね、フェイスブックに書いちゃうとやっぱりこう、うん、書きたい欲というか、うん、これを伝えたいみたいなのが
中途半端に発散されちゃうか ら, うからやんない方がいいです、うん、あのやんない方がいいなんだっけ小説家とかそうじゃないですか、うんうん、変にこうツイッターとかしない方がいいっていうじゃないですか、うん、それはその通りだと思いますよ。なるほどね、うん、そんないろいろブログ書いてるクシーさん、そうなんです、うん、そのクシーさんはどういう経歴を経て、うん、今ここの LINE でこのもう一躍 IT 系の有名人のクシーさんにどういうバックグラウンドなんですか。話すと長いんですけどざっくりだとね、あの昔はディレクターとしてネットサービスを作ってましたよね。そうです、はい、あのいろいろやっていて、うん、でもライブドア入ったのは2004年なんですよ、うん、大学卒業ぐらいからだと大学卒業、専門学校を、はい、卒業してでアニメの会社に入ったんですよ、うん、こうゴンゾっていう会社があって、うん、でゴンゾって青の六号とか、うん、なんかいろいろやってたんですけど、うん、そこのインターネット部門みたいなのがあって、うん、そこは受託制作をしてる部署 で、はい、うん、でそこで企画だけするチームなんですよ、うん、で外注でデザインとシステムは出していて、うん、でそこでやってたそのアニメ系の昔のガラケーの公式サイトって覚えてます、はいはい、月300円とか、うん、で払うと待ち受けがもらえるとか、うん、そういうの担当してて、うん、であこれはええなと思って、うん、で携帯すごい好きだったし、うん、でそれでやっててで、まあ、大手の、うん、うーんいいのかなディズニー系のやつとかもやるようになってて、はいはい、でちょっと体調壊して転職をして、うん、で三井物産って会社に行って、うん、でそこ2年間しかなかった伝説の部署があるんですけど、インターネットを自宅でやるっていうね、あのビジネスモデル的に絶対ペイしないのですぐ潰れたんですけどでもなんかめちゃめちゃすごい商社に行ってたんですね、三井物産ですね、うん、で行って、まあ、お取り潰しに会い、うん、結局ね、あ、まあいいや、これ言わない方がいいな、うん、あの子会社の仕事しかやらなかったんですけど、うん、そういうのはなくなって、で次に、レシピ系のサイトに行って、でそれはあのクックパッドじゃなくて、クックパッドじゃないです、うん、クックパッドまだ当時そんなに存在してない、存在してます、一応競合というか、はい、あの方向性としてこれもあるねっていうのはもちろん見てたんですけど、あのちゃんとしたプロがやってるレシピを元に動画を撮影して、でその動画をテレビとかパソコンとか携帯とかで全部見れるようにワンソースマルチユースって言ってたんですけど、うん、それをやるところの動画の撮影はやってるんですけど、それ以外のを全部担当していて、うーんとかやってて、うん、でその一番最初に企画だけやってる会社の先輩が当時のライブドアに出向で行っていて、うん、で最近何してんのって言われて、飯でも食わないって言われて行って、で六本木ヒルズの38階行って、うん、すごいっすねみたいな、うんこんなところで働いてるんですねとか言ってて、で飲み行こうっつって、そしたらもう一人来るからって言われて、でもう一人来たのが出澤さんっていう人 で、うん、で今の LINE の社長なんですけど、うん、でその人に会って、君何したいのって言われて、なんだこの人って面接が始まっちゃったんだ、面接始まっちゃって、うん、いや別に何もしたいってことはないけど、強いて言うならこういうことをしていきたいとは思いますねって話をしてたら、うちでやればいいじゃんって言われて、それでまあ応募して、で面接受かって、で それがどれぐらいですか。それが2004年、ね、もう13年前なんですね。そうですね、へで今14年目ですね。ネットの企業で14年勤められるとあんまないですよね。ないですね、うん、でも今の会社でも僕より社歴が長い人って本当に数人しかいないので、うん、それこそ井出沢さんとか、はいはいはい、あと僕の上司の池部さんという人とかぐらいですかね。これもうちょっとしたら、下手したらあの入った時に生まれた学生入ってきますよ。いや本当ですよ、バイトとかねいや危ないですよ。もうすぐ会社ができて20年とか、まあ、いろいろ変わってきてはいるけど、うん、うちの会社結構変わり続けてるから、いろいろ変遷はあるけど、うん、原型とどめてないですけど、うん、何をもって14年って言ってんのかなって僕もわからないぐらい。そうだよね、だって入った時、まあ、堀江さんの時代 で、うん、でその後、まあ、いろいろあってで、まあ、ダメになって良くなって、うん、で買収されて、うん、名前変わってってなってるから、同じ会社にいるつもりなんですけど、どんどん勝手に名前は変わってそうですよね、うん、リンクトインの項目増えてくるんですよ、ね、同じ会社が、まあ、更新してないけどそうなんですよね。で、まあ、社長は変わるし、やることも変わるし、うん、その時々で目標も違うから、なんか全然飽きなくて楽しい会社ですよ、うんうん、でもいつだってこう社名を言えば一発で通じるっていうのはずっとですね、ライブドアとか、そうですね、LINE とか、最近あんまり言わないようにしてますけどね、LINE って。
そうなんですか。カスタマーサポートさせられるかとか、わかる。ちょっと通知出ないんだけど、わかんないっすねみたいな。LINE やめて2年ぐらい経つんですけど、いまだにやっぱ言われます。よく髪切ってくる美容師さんから、あ、はいはいはい、LINE 機種変したらなんか消えちゃったみたいな。はいはいはい、僕今同じ美容院に2年3年通ってるんですけど。社名はまだ言ってないです。それ本当に言わない方がいいかもしれない。バレたらややこしいから。みんなが知ってるね、会社というかサービス。いや本当ありがたいことなんですけど、やっぱりでもその分ね、自分の生活に短すぎるからサポート見に行ってくるとしか言えないですもんね。そうなんです。すいません、ちょっと問い合わせからお願いしますみたいな。そっか。だって僕の知り合いは同じように LINE の話でしたけど、こんなのが無料で使えるわけないから、個人情報とかを売って悪いことしてるっていうのを言われた。なるほど。あのビジネスモデルについては説明してるはずなんでぜひ一度読んでください。IR を、はい、まあ、そういう人いますよね、はい、その会社所属に、14年前に所属しました、はい、そっから14年間何をしてたんですか。興味あります。ありますよ。ありますありますか。ありますよ。最初はその携帯サイトをずっとやってたので、じゃあ携帯サイトやれって言って半分受託の仕事をしな、当時まだ受託をやってたので、あのリーダーさんがいる携帯チームっていうのはで半分受託をやって半分携帯ライブだっていうサイトを作っていて、でそれはもうヤフーみたいな、分かりやすく言うとポータルサイトをやっていたので、ガラケーでアイモードとかで見に来る人たちのポータルサイト。そうです、そうです。で当時はガラケーなので公式メニューと呼ばれるところからしか人は行かなかったんですけど、うん、ちょうどそのタイミングってブラウザが乗っかり、うん、あの勝手サイトと呼ばれてたんですけど、その公式じゃないのを全部勝手サイトと呼んでたんですけど、うん、勝手サイトでポータルを作るっていうのをやっていて、でそれのいろんなコンテンツ作りましたね。あのショッピングとかオークションとか天気乗り換え案内。コンテンツって何ですか。そのもうサイト、勝手サイト。ああ、勝手サイトの中の一つのジャンルっていうんですか、うん、あの例えばなんだろう、ヤフーショッピングとか、うん、ヤフーウォレットとか、うん、そういうレベルのやつを作ってましたね。ライブドアウォレットも作ったし、うん、ショッピングも作ったし。作るっていうのは、企画をして。藤井さんがワイヤー書くんですか。あ、そうです、そうです。へえ。こういうページでこういう文言にしてくれっつって、でデザイナーってほとんどいなくて、あの画像はそんなに使わないので、なのでエンジニアとディレクターと基本は2人で作るみたいな感じのをずっとやってましたね。公式サイト、勝手サイトってもう分からないでしょうね。いや、聞いてる人がね。結構今20歳前後の大学生とかもこのどんぐり FM 聞いてくださってるんで。あ、素晴らしい。30歳以上なら分かんないのかな。そうです、ね、30代半ば以上とかなんのかな、うん、昔はね、それが全てだったんですけどね。今やいい感じ、ね、公式化されるかどうかみたいな、ね、いや本当ですよね、うん、だからキャリア、いわゆる三大キャリアにプレゼンをしに行って、うん、お宅で取り扱ってくださいっていうプレゼンをして、で例えば300円ですって言ったらそのうちまあごっそりキャリアに持ってかれるんですけど、うん、まあ、そういうのでキャリアに OK をもらってっていうのをやらないと公式サイトにはなれなかったんですよね、昔は。 iPhone が出るまでそんな時代がね、あったこともね。そうですね、2004年とか5年とかね。そうですね。でもなんかこう下火ではありましたよね、ガラケーのサイトも、うんうんうん、でずっとディレクターとしていろいろなコンテンツを作り続けて。それはね1年ぐらいしか続かなくて。あ、そうなんですね。なんか今思うと正しいんですけど、堀江さんってやっぱりこういいものをユーザーに適切に出したいという気持ちが強くて、私はあのディレクターなので限られた予算とスケジュールの中でうまくやりくりして出したいので、うん、やっぱりゴールが違うんですよね。僕は出すのがゴールだけど、うん、堀江さんは成功させるのがゴールだから、うん、そこが合わないなと思っていて、うん、でまあ、堀江さんは堀江さんでもちろん素晴らしい方なので自分には合わないからちょっとやめようと思ってて、で一回やめることになって、でも引き継ぎとかも全部したんですけど、でその後ちょっとした飲み会あって、そこで井出沢さんに、僕今井出沢さんが来てくれたらやめないかもって言って、なんだみたいな、いけないって言われてたんですよ、はい、うん、その飲み会に、うん、でもちょっと会いたかったから、うん、でこうやって言ったら来てくれるかもっていう、うん、なんかかまってちゃんの精神がブクブクっとちょっと酔ってたから、うん、そしたら来てくれて、その後3時間あの夏だったんですけど、うん、ベランダで説教というか、お前は結局何がしたいのって話になってそれであの
なんだろうな、もっとディレクターのベースアップというか能力をみんなの上げたいと思うし、あのもっといい、なんだろう、サイトにしていきたいって話をして、お前がやればいいじゃんってなって、で携帯の方はもうやめて、うん、そのいわゆる PC を担当している方の部署に移動して、でそれからディレクターブログとかそのディレクター交流会みたいなのをやるようになったんですよね。その時の、あの出澤さんとの会話っていうのはブログとして公開されてるんですよ、串井さんの、してますね、あの僕が串井さんが一番好きな記事なんですよ ね、 それがね、年に1回シェアしてるんで、ぜひ今回もリンク貼っとくんで読んでほしいです。読んでみたい、めっちゃいいですよ。こうやってね、あのなるみさんすごい煽ってくるんですよ昔の僕からしたらもう黒歴史をで一応消さないで出したまんまにしてるんですけど、うん、それで必要にシェアしてくる。今日アップされた記事のように僕シェアするんですよ。そうそうそう、これはいい話っつって。そうなんですよ。そしたらね、串井さんどうしちゃったのって僕の周りが心配して、はいはい、いやだって今もね、あの、うん、日付結構前だろっていう。日付を見てくれよっつって、あ、これは失礼しました。本当ね、黒歴史を、ね。いいブログなんですよね。いやいやいや、まあね、ブログのいいところでも悪いところでもありますよ。10年前の記事をいきなり昨日のことのようにシェアされるわけですから。そうですよね。そんな串井さん、いろいろとこうやってお話を聞いていきたいなと思いますので、はい、ちょっと引き続きよろしくお願いします。そうですね、はい、ありがとうございます。